よし。はい。では、皆さん、こんにちは、こんばんは。IP テック東京業務法人の湯浅と申します。よろしくお願いいたします。ですね、本日は、知財塾という座組の取り組みの中で、商標権権利化ゼミというものを開講する予定なので、こちらのウェブガイダンスを行わせていただく予定です。このガイダンス自体がですね、急遽セッティングしたものにもなりますので、ちょっと参加がリアルタイムでできないという方もおられるかもしれないんですが、そういう方おられたらアーカイブ動画の方で見れることになっているかと思いますので、今参加者がどれくらいいるのかわからないんですが、もしかしたら0人かもしれないんですけれども、喋っていこうと思っております。で、本日は実際の商標権利化ゼミの講師をファシリテーターを担当いただくトレルの宮崎さんも後ほどゲストでお呼びしてですね、実際にどういったことをしていくのかというところについて熱く語っていただこうかなと思っております。ガイダンスですので、そんなに長くはやらない予定で、おそらく8時半頃には終わる予定ですので、晩ご飯時という方もおられるかもしれませんが、商標実務、興味ある方はぜひ聞いていってください。はい、あとコメント欄を開放しておりますので、もしですね、音声が聞き取りづらいとかですね、こういったことを質問してみたいみたいなことがありましたら、私の手元の方であれば、コメント欄が見えておりますので、ぜひいろいろとご質問いただけるとありがたいです。それでは、スピーカーの音を開いておいて、よいしょ。はい。それではですね、早速始めさせていただきます。まずは、実際の商標権利化ゼミに入る前にですね、私の方で知財塾っていうのがどういう取り組みなのか、簡単にご紹介をさせてください。まず、知財塾というのは、IP テック特許業務法人とテクノプロデューサー株式会社、こちらの共同でですね、スタートしている演習型のゼミになります。現時点では、ほぼすべて IP テック特許業務法人が運営をしておりまして、テクノプロデューサー株式会社は、もともとこれと近い取り組みとして発明塾ということを行っておりますので、そちらでですね、やっている e ラーニング、そちらのサービスとの、提携を将来的には考えておりますので、現時点で IP テックが中心にこの企画をやっているんですけれども、一応、座組上はですね、IP テック特許業務法人とテクノプロデューサー2社での取り組みということになっております。そしてコンセプトとしては、演習かける回数、すなわち実務スキルということで、あくまでも演習をするというアウトプット中心であることと、それから何個も行う回数を行うということにこだわっております。知財業界いろいろと無料、有料問わずですね、いろいろなところで実務に関するセミナーとか講義を聞くことができるようになってきた印象です。なので、制度の説明とかですね、実際どういう判例があるかというインプットに関する講義というのは、いくらでも聞ける環境になってきたのかなと思っているんですが、一方でアウトプットですね、実際に問題を解くとか、実務をやるとか、いうことに関しては、なかなか未経験者が、新しい事務所とかですね、就職した先で、何でもかんでも実務をやらせてもらえるっていう環境とは言えないと思いますので、そこに関する補填としてですね、仮想的に実務のスキルを演習と、それから回数もこなすというコンセプトでやれるのが、知財塾ということになっております。はい。そしてですね、次ですね。今言ったような話をもう少し具体的に言うと、ポイントは2つになります。演習形式でこちら5つの事例と書いておりますが、実際はゼミによって数というか、事例の回数自体が変わってくることあるんですけれども、基本的には5つの事例を、期間も3ヶ月をベースにですね、クリアしていくというのを基本コンセプトにしております。これもゼミによって2ヶ月で終わるものとか、半年とかかかるものっていうのは、いろいろと企画の段階で変わるものあるんですけれども、基本は3ヶ月で5つですね。具体的には、例えば、先行技術調査を3ヶ月で5本実際に検索式を立てるところからやってみるとか、
それから中間処理の応答ですね、補正書と意見書を3ヶ月で5本書いてみるとか、明細書を3ヶ月で5本書いてみるとか、そういう、実際に、5つの事例を、限られた期間の中で実際にやってみるというところをコンセプトにしているというのがポイントの1つ目になります。それからポイントの2つ目、今半分申し上げてしまっているところでもあるんですが、単にやった気になってもしょうがないので、最終的にドキュメントまで書いてみるというところを、意識しております。明細書の作成論をですね、学ぶだけだったら、どこでも学べるんですけれども、そうじゃなくて実際に書くと、あるいは先行技術調査も検索式は書くあるべしということを学ぶところはいくらでもあるんですが、そうじゃなくて、それを調査報告書にピックアップした広報の結果とかも含めてですね、報告書に落とし込んで書き上げると、あるいは意見書、補正書も書き上げるというドキュメント作成を各ゼミごとのゴールというふうに定義をしております。したがってこの後ですね、商標権利化ゼミについて宮崎さんからも説明をもらおうかなと、どういうものをやる予定なのか説明をもらえるかなと思っておりますが、最終的なゴールは何らかのドキュメントを作成するというところが設定されているかと思いますので、ぜひそのあたりも意識してですね、聞いていただければ幸いです。はい。ということで、ちょうど今5人くらいかな、他の関係者が聞いてる可能性もあるんですが、同時に5人くらい数字上は聞いてくださっているみたいなので、もしかしたら、なんですかね、興味ある方が何人かいらっしゃるのかなと思っております。では、知財塾一般の説明はここまでとさせていただいて、ここからは実際のファシリテートをしていただく予定の宮崎さんにご登場いただいてですね、具体的な話を聞こうかなと思っております。じゃあ、オンライン形式なので、お呼びする仕方、お呼びの仕方もなかなか難しいんですけれども、宮崎さん、今、音声聞こえてますでしょうか？あ、聞こえてます。ありがとうございます。じゃあ、ファシリテーターの宮崎さんですが、顔とかって今出したり、あ、はい、大丈夫です。本当ですか？じゃあ、顔を出してもらいつつ、ちょっと登場感を、出してもはらう。ありがとうございます。はい。い。はい、どうもよろしくお願いちしょっまと僕の、前半、だらだらと喋ってしまい恐縮ですが、30分でもしかしたら終わらないかもしれないんですけれども、す。はい。今回の商標権利化ゼミを担当いただくファシリテーターの宮崎さんです。よろしくお願いします。トリルの宮崎です。よろしくお願いします。じゃあ、今回の講師ということで、実際もう一人、肘野さんもおられるので、ちょっと会社の説明とか、講師をやっていただく経緯とか含めて、簡単に自己紹介、兼ねてお願いできますでしょうか。い、わかりました。特許業務法人トレル株式会社トレルの代表の宮崎と申します。よろしくお願いします。普段はクラウド上で商標登録ができる、サービスを開発して、提供しています。で、これが大体5、6年ぐらい前に立ち上げてやってるんですけども、そこで僕は弁理士として商標は未経験で、やってきたんですけども、その中でやっぱり落とし穴ってめちゃくちゃ多くて、実務でしかやらないこと、弁理士試験とかでは全然出てこないようなこともすごく多くてですね、それを今回、皆さんにお伝えできればなと思います。そこすごい遠回りになっちゃうので、圧縮してですね、ポイントを皆さんに伝えれたらなと思っております。よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ、日野さんとこの2人でやられるみたいなところも少しお話しいただいてもいいですそうか？ですね。肘野という、うちの弁理士も、講師としてやる、参加するんですけども、知財部にいて、そこから、特許事務所に行ってトレルに、入ったという経緯です。で、そこでは本当に商標、特許事務所でも、以前の特許事務所でも本当にめちゃくちゃ商標実務ゴリゴリにやってたので、専門性もかなり高いですので、そういったところも、いろいろ聞けるのかなというところですね。で、僕の方はどちらかというとその経営サイドの、考え方とかが結構強くてですね、実際にそれ商標を、権利だけ取っても仕方ないので、どうやって、経営目線では考えていくのかなっていうのもちょっとポイントとして入れれたらなというふうに思っております。
ありがとうございます。タックで、はい、ぜひよろしくお願いします。はい、ちょっと話が前後してしまうんですが、今、視聴されている方が9人とかちょっと増えたので、改めてのアナウンスなんですが、はい、今日、質問とか、せっかくライブで配信をしているので、10人に増えた。もし質問とかあれば、コメント欄もらえれば、僕の方は見えているので、適宜拾おうと思ってます。あと、本日の Google スライド、今投影しているスライドなんですけれども、YouTube の概要欄のところにですね、皆さんもアクセスできるリンクを貼ってあるはずなので、直接スライド最後まで見たいみたいな方がおられれば、そちらアクセスいただいても全然大丈夫です。はい、じゃあ、次のテーマですね。今回の商標権利化ゼミですが、どのようなコンセプトで行うのか説明お願いします。はい、今回の商標権利化ゼミなんですけども、商標の実務で一番重要なところはですね、2つありまして、調査のところと意見書ですね、ここを、はい、やっていきます。で、調査の中では、さらにポイントが、3つありまして、その中でも指定商品、指定義務、実際にどういう権利にしていくのかっていうところと、あとは、これは拒絶理由で多い2つですね、識別力、商標の特徴があるのかっていうところ、そして類比判断ですね、似ているかどうかですね、これがほとんど調査の8割以上を占めているので、まずここを抑えるっていうのが最重要です。なので、ここを、はい、演習としてやっていきます。で、もう一つは意見書ですね。特許と違って意見書を書く機会っていうのはあまり多くはない方なんですけども、この意見書っていうのも非常に重要で、ここが強いかどうかで、権利の範囲もすごく変わってくるのと、あと調査の精度もですね、この意見書を念頭に置いて調査をするので、ここも非常に重要なポイントかなと思います。なので、この調査、意見書の2つで、調査の中にはこの3つのポイント、ここを中心にやっていこうかなと思います。先ほど冒頭で僕の方で申し上げた、そのドキュメントを実際に書いてみるっていうところだと、はい、この中だと特に何を書くっていうことになりそうでしょうか。めちゃくちゃ書くっていうことにフォーカスするのは意見書になりますね。で、調査の中では、書くのも重要なんですけども、やはり、正しいステップで行っていくっていうのが結構重要なので、そこのポイントを押さえて、でドキュメントに落とし込むというところをやっていきますね。ありがとうございます。はい、はい、じゃあ、まずは開催、そのような商標権利化ゼミの、開催なんですけれども、概要ですね、日時等々いろいろあると思うので、せっかくのガイダンスなので、こういった形式的な話も一応お願いします。はい、全部で、6回、5月26日から6月30日までですね。全6回、週1ペースですかね。週1ペースでね。ですね。はい。で、基本的にはこのような、オンライン形式で行っていきます。で、皆さんが、何か宿題とかでやってきたものを、基本的にはファシリテートする人がこう都度解説をしていったり、新しい知識をお伝えしていったりするような形になります。あ、じゃあ宿題があるわけですね。はい、宿題があります。宿題ってボリュームってどれくらいですか？ボリューム週間だから宿題をできる時間とかもある程度確保していただいた方がいいかもしれないので。そうですね、1時間以上はちょっとかかるような宿題を出そうかなと思ってますので、週に1時間。そうですね、1時間から2時間ぐらい。じゃあそれだったら全然多分大丈夫ですよね、忙しい方でも。はい。ありがとうございます。全6回ですね。参加できない方とかは、はい、ゼミの当日の様子を動画した撮影動画の販売とかも想定しているので、はい、そちらでご検討いただければという感じですかね。はい、そうですね。おい。あとは参加費用はそちら書いてある通りで、期限ですね、参加費用に関しては少しも申し上げると、結構知財塾の金額設定で難しいところもあるんですけれども、やっぱりその実務スキルがそのまま給与とかに反映される部分もこの業界って多いと思っているので、真剣にやるためにはなんか安易にこう安いような何千円とかのセミナーとか無料セミナーに何回参加してても実務スキルってつかないので、逆にここでしっかりとファシリテーターとの
コミュニケーションとかドキュメントを書く、添削をしてもらう、宿題をやるっていうところで1ヶ月本気でやってもらえれば、まあ、正直いくらでも回収できるような金額だとも思っているので、それくらいの覚悟で、企画している側、私自体がどちらかというと運営サイドなので、運営側としてはそういう意気込みにぜひやってほしいなと思っております。講師もその分フルコミットしてくれるので、そういった形の価格設定とかで考えております。あとはそんなにケースとしては商標の場合あるのかどうか僕は分からないんですけれども、特許系のゼミで多いのは社内のその教育コストってあるじゃないですか、新人とか未経験者とか、はい、そういった方にその OJT で教えるタイミングがあると思うんですが、はい、ちょうどひじのさんが入ってきたあれ偶然、ひじのさんこれ今 YouTube ライブ配信中ですけど大丈夫ですかあれまあいいや、こんにちは全然聞いてなかった2人目のファシリテーターのひじのさんです。はい、ひじのです。はい、先ほど急遽呼びました。ああそういうことなんですね、じゃあよかった、すいません、はい、めっちゃ風呂入ってましたなるほど今10人くらい聞いてくれてるみたいです。続けると、まあ、社内でのその OJT とかそういったところの、ベテラン弁理士が未経験の弁理士とか技術者に教育する時間コストがあるじゃないですか。でそこで考えたら多分一部基礎的なことはもうここでだったら意見書5本も書いてきてねとか、類比判断10個もう事前に演習しといてね、7万5000円でっていう方がおそらく社内の OJT コスト、教育コストとしては全然安く済むと思うので、まあ、そういう観点で特許事務所 の, マネジメントされている方とか教育担当の方とかは、教育リソースのアウトソーシングっていう場でも検討いただくといいのではないのかなというふうに思っております。最後期限、申し込み期限が5月の17日となっておりまして、申し込み多数の場合はですね、抽選結果を翌日にご連絡をさせていただくということになっております。はい、じゃあ次ですね、どうしましょう、お二人いるとお二人に聞いてもいいの、基本宮崎さんに聞いていけばいいですかね、一旦は。そうですね、はい、はい、じゃあどんな人が受講するのか、想定受講者について教えてください。レベル感とかで不安に思われている方とか、自分が参加する価値があるのか考えている人多いと思うのでお願いします。あ、わかりました。基本的には、商標が結構未経験で知識があまりない方、こういった方でもできるようにカリキュラムを組んでいこうかなと思っておりますので、で何かその商標法を全部知っていないといけないとかそういうことは全くなくてですね、で一つ目は商標のそういう実務未経験者の方ですね、でちょっとその勉強したいと思われる方で、二つ目が、企業知財部の、担当者ですね、でここに例にある通り、今までちょっとやってなかったんだけどそういう商標とかブランド管理をするようになった方っていうのは、特許事務所に発注されたりもしかしたら自社で出願されることもあるかと思うんですけども、そういった方がもうちょっとスキルアップをしたいという場合に、これがよく当てはまるんじゃないかなと思います。3つ目、特許事務員の方ですね、これ結構あると思うんですよね。あるんですよね、はい、うちでも実は社内でそういう議論が今出ているところですね。ああ、そうですよね。その特許事務員だけども、将来的に、商標実務をやってみたいとか、事務員だけどちょっと弁理士を目指してみたいなとか思ってる方もいらっしゃると思うので、そういった方でこの商標の補助をするにはすごく仕事があるのかなというふうに思っておりまして、そこのスキルアップのために、受講するっていうのはすごい有意義かなと思います。はい、で4つ目、ロゴデザイナーというところで、デザイナーの方で、商標までちょっとどうなのと、権利関係どうなのって聞かれる方も結構おそらく多いと思うんですけども、簡単にちょっと社内で商標調査できるように、外に外注したらお金がかかるんで自社でも簡単にできるようになりたいと思っている方ですね。で最後が、商標専門の特許事務所で新人教育をしたいというふうに思っている方ですね。これうちもそうなんですけど
全て基礎的なところを、ね、教えていくと本当に時間単価にすると結構高くなりますので、まあ、そこの所長の単価と、ね、その新人さんの時給両方はい、発生してますからね、理論上は、はい、何十万じゃ聞かないですもんね。実際に発生しまくってましたからね、僕も、うん、そうそう。で、まあ、それをアウトソースして、で、まあ、ある程度その基礎的なことを覚えた後に、うんうんうん、まあ、自社でさらにあのカスタマイズしていくようなオーディティをやると、うんうん、あのかなり、効率がいいのかなというふうに思います。ありがとうございます、はい。私の方からも特許事務員の方がですね、スキルとかキャリア、あの幅を広げたいとか、特許事務の方ってどうしてもこう年収が上がりづらいみたいな話をよく聞くんですけれども、やっぱり実務ができるだけでいきなり多分年収それこそ50万増えますとか、商標もあの調査ができて願書書けますとか、意見書のなんかドラフト書けますと多分100万とか上がることって全然あり得る世界だと思っていて、その事務所がまず案件があればっていう前提ですけれども、いきなりその商標専門の何かやるっていう話じゃないにしても、調査くらいできれば、会社としては売上に直接こう貢献できるっていうこともあると思うので、ここのニーズはあるのかなと思っております。あとはやはりその特許事務所の教育のアウトソーシングですね。ここに関しては知財塾で全ての教育が完成するとは当然思っていなくて、ただどの事務所でも基礎的に教えるフレームワークとか、あの根本のところとか、例えば J プラットパッドの簡単な使い方とか、そういったところは誰が教えても最終的なゴールってほとんど変わらないはずなので、そこに関してあの時給単価の高い例えば所長とか先輩弁理士がずっと密着して付き合ってるっていうのはなかなかコストも高いし、もっと重要なのが意外に多いのが、新人を採用して、で俺が教えるっていうふうに教育担当決まるじゃないですか。でもその人で実案件あるから8時間5日間フルタイムでずっと新人さんと付きっきりって無理で、1日に多分30分とか1時間くらいしか付き合えないじゃないですか。その間、新人さんは1日8時間働くわけですけど、8時間分の教育コンテンツが社内にあるのかとか、それだけの案件があるのかっていうとなかったりするんですよね、うん、なので暇になってしまったりとか放置されている時間をこうができてしまったりとかっていうこともあるので、であればやっぱりもう事例が、今回10個くらい確か、ご用意いただく予定だと思うんですけれども、はい、そういったものをもう1ヶ月勝負でガーって詰め込んでもらった方が本人のその満足度も高いのかなというふうに思っております。はい、じゃあ次ですね、じゃあそういった方を想定した上でこのゼミを受ければ何ができるのっていうところをお願いします。はい、このゼミを通じて、まあ、実際に役に立つスキルを身につけてもらおうかなと思うんですけども、まあ、その中でも、特に重要なのがここに書いてる4つですね。まずは、クライアントとか、まあ、知財部だったら事業部ですねへの、まあ、ヒアリングスキル、まあ、ここが、ないとですね、そもそもどういった権利を取ればいいのかっていうのがわからないので、まあ、非常に重要になってくるスキルです。で2つ目は、類似判断ですね。類似判断のスキルで、ここも、適切な類似判断ができないとですね、権利が本当は取れるのに、まあ、取れないというふうに判断してしまったり、あとはその権利侵害のリスクが上がってしまう可能性もあるので、うんうん、まあ、これも非常に重要なあのスキルです。で3つ目、識別力の判断のスキルなんですけども、識別力ってその最近すごく難しくなってまして、まあ、急激に識別力がなくなるとか有名になっちゃってよく使われる言葉になるとか、まあその業界では当たり前なんだけどなかなかそのクライアントにヒアリングしただけで分かんなかったりするとか、まあ、いろんな事情がありますので、これもじゃあどうやって、その質を担保していくのか、まあ、そういったスキルを身につけてもらいます。で、4つ目は拒絶理由に対する、まあ、意見書のスキルですね。ここもすごく人によってレベル感が変わってくるので、それによって権利が取れる取れない、まあ、登録率みたいなところも、かかってきますね。で禁判言みたいな話も、まあ、ちょっとあるので、じゃあ意見書ではどうやったら書きすぎないで、
権利を適切に守れるのか、まあ、そういったところも、一緒に学んでいけたらなというふうに思います。ありがとうございます、はい、僕あの今日急遽のガイダンスということもあったのでちょっと資料少し漏れがあったかもしれないんですが、あのまず演習事例の数3つではなくて、確か10個くらい用意予定なので、はい、そこの数がまずちょっと間違ってました、すみません。あとあれですよね、先行商標の調査スキルそのものも調査の仕方自体も覚えるという理解であってますかね。はい、もちろん、はい、ね、じゃあ事実上5つというところで、まあ商標系の特許事務所で、通常やる業務の、まあ、ほぼ網羅すべてかなというふうに思いますので、はい、基礎的なスキルセットとしてはもうすべて身につけることができるかなと思っています。はい、特許とかだと結構あのあれなんですよ、中間オートゼミとか明細書作成ゼミとか、はい、先行技術調査ゼミって、はい、各業務ごとにゼミが1個できるくらいのボリュームなんですけれども、まあ、商標だったらあの一連の流れで一通りできるということで一つのゼミで、まあ、全部、ま、学ぶことができるというところが1個ポイントで、まあ、コスパもあるしいいのかなというふうに思っております。はい、はい、じゃあ次ですね、今言ったような効果、学習効果というか到達目標にたどり着くためにどんなことを学ぶのという学習内容について、宮崎さんお願いします。はい、まずですね、出願検討スキルの習得ということで何を学ぶかと言いますと、まあ、先ほどのヒアリングの手法、どうやってヒアリングをしていくのかで、指定商品指定義務の選定、どうやって選んでいくのかですね、中心となる指定商品指定義務もあるんですけども、それ以外にも、まあ、将来的にこういったところが必要になるだろうというふうに権利をこう拡充広げていくこともよくやりますので、じゃあどうやって広げるのかなと、そういったところを学んでいきます。まあ、その他にも商標ってそもそも、まあどういった対応でロゴで出したらいいのか文字で出したらいいのか、まあ、文字の中にも二段併記にするのかとか、まあ、いろいろありますので、そういった商標の対応も、ちょっと学んでいこうかなと思います。はい、で2つ目は調査スキルですね。で、最もよく使うこの J プラットパッドで、調査をするんですけども、まあ、ちょっと癖があるのでどういった検索の方法をすれば漏れがないのかっていうのを学んでいきます。で、AI っていうのがあるんですけども、これは基本的に画像ですね、まあ、ウィーン分類というもので、まあ、タグみたいなもので検索することが一般的なんですけども、今は似たようなものが瞬時に出てくる、そういった画像検索の方法もありますので、まあ、それも併用しながら、効率よく検索をする方法を学んでいきます。ここはあれですか、トレルの検索システムをちょっと使ってみるという感じですか。そうですね。あ、なるほどなるほど。じゃあトレルで の、 あの、はい、いわゆる AI 検索ツールの使い方も学べるっていうことですね。はい、そうですね、はい、ここが一般的な商標セミナーとかとちょっと違う感じですかね。そうですね、画像検索めんどくさいですからね。ウィーン図形分類なんか正直使ってられないので画像 AI にぶち込んで似たようなもの出してもらった方が全然時間早いですからね。そうですね、まあ、実際にはやっぱウィーン分離もまだちょっと使うところはあるので、うんうん、その辺の何ですか、質と速さの両立をどうやってやるかみたいな感じ。なるほどなるほど、はい、僕も個人的に興味あります、はいはい、すいません。じゃあステップ3ですかね。はい、あでステップ2は証拠の認定、あそこも、はい、どうやって証拠をこう認定していくのか、まあ、自分でこうやって読むかなと思ったけど実は違うかったっていうことも多いですね。でちょっとややこしいんですけど、うん、今度は証拠の収集方法としての証拠の方ですね。はい、そうですね。はい。まあ、どうやって、その自分の結論をこうこう補強していくのかっていうところを学んでいきます。なるほど、なるほど。はい。A と B が似てるって言い切れるファクト、ね、根拠を見つけてくるみたいな感じですかね。はい、そうですね。似てるとか似てないと言えるような。はい。はい、ありがとうございます。で、ステップ3としては、類判断と識別力判断を学んでいきます。ここも、まあ、やり方が体系的にある程度ありますので、まあ、それに沿って、やっていくという感じですね。類判断に関しては、まあ、一音相違と言われる例えばトレルとトレラとか、その他にも A プラス B って呼んでるんですけども、結合商標ですね、トレルとトレルシステムみたいなものが似ているのかどうかをどうやってこれも判断していくのかっていうのをやっていきます。なるほど、なるほど。ここら辺は弁理士としてのその知識とか、はい、商標法の知識とかって
ないと受けられないものだったりするんでしょうか。いや、もうその講義の中で必要な条文ですとか、うん、審査基準はまあ抜粋してくるので、特に、弁理士の知識が必要というところはないですね。なるほど、なるほど。はい、じゃあ、あまり専門的な勉強とか、じゃあ知財検定2級以上持ってないとダメとか、はい、そういった、はい、前提スキルがなくとも、ここは問題なくやるペースでということですよね。はい、全然 OK です。ありがとうございます。逆に、はい、普段商標実務をゴリゴリされているような方だと、なんていうんですか、まあ、例えばそのトレルの AI ツールを使ってみたいとか、はい、他の講師に演習型で学ぶとどういう見解が出るかなって興味でやっていただくのは全然ありだと思うんですけれども、はい、踏み込んだ高度な商標実務を学ぶ場にはしてないっていうところで、そこは誤解のないようにお願いしますって感じですよね。はい、そうですね。そういう方に合わせちゃうと初心者の方が置いてけぼりになっちゃうと思うので。あ、 かなりなると思いますね。ですよね、はい、あくまでも初心者の方向けということで、はい、最後ステップ4ですかね。はい、ステップ4は、意見書の作成ですね。これも実際の、まあ、案件を中心に意見書を書いていきますので、まあ、意見書の書き方って本当に人によってバラバラですし、主張の仕方もバラバラなので正解っていうのは基本的にはないんですけども、うん、まあ、それをどういうふうに、まあ、正解っぽく持っていくのか、ここはクリエイティブな力も結構必要になるところですので、まあ、実際に手を動かしてみるっていうのが本当に大事かなというふうに思います。なるほど、なるほど、はい、ありがとうございます。この一連の出願、まあ、正確には、出願を検討をして調査をして、まあ、調査イコール願書案の作成に近いと思うんですけれども、はい、でその結果、まあ、調査の過程と似てる似てないとか識別力、まあ、識別力自体が何かわからない方はまだおられるかもしれないですけど、まあ、識別力というものの検討も必ず必要になってくるもので、はい、で、それらを踏まえて出願をして、でさらに拒絶理由が来た場合にはどういう反論をするのかということですかね。はいはい、いつも思うんですけど、商標、まあ、僕も商標実務は結構やってるつもりなんですが、はい、その大体が似てる似てないの意見書がまあ来るわけじゃないですか。はい、まあ、一部識別力の話も来ますけれども、はい、でその類比判断に対する意見書が拒絶理由通知が来たときに、要は審査官からしてみたら、はい、あなたの出願は出願商標 A は、はい、他人の商標 B と似てるって判断をしたから拒絶理由を通知するわけですよね。はい、つまり一個の人格が一個の人間があるものは似てるって判断をして公式の文書を出すわけじゃないですか。はい、それに対して我々は似てないって言うわけですけど、はい、でその文章を読んだ審査官が、はい、確かによく見たら似てないなって普通はならないですよね。普通はならないです。で普通日常生活であれば、そうそう、一度似てるって思ったものは、はい、いろいろ、論理的な説明を受けたら似てない、やっぱり似てなかったなって普通はならないし、ならないです。仮になっちゃったら、はい、お前の判断何だったんだよっていう話も、はい、当然あるわけですよね。はい、なので単に似てる似てないっていう直感的な世界ではなくて、はい、ロジカルに似てるという基準に当てはまっているのか、はい、似てるという基準に当てはまってないということを論理的に説明するのか、多分そういうゲームなんだと僕は思っていて、商標っていうのは。そうですね、基本的には審査官が知ってる情報をそのまま、まあ、本当にただ似てないっていうだけでは、まあ、そんなの知ってるよって審査官も言うので、うんうん、無理で、審査官がやっぱり知らないロジックとか知らない証拠で、うん、いかにこう、まあ、びっくりさせるといいますか、まあ、そこの違いですね、審査官にない情報をいかに与えるかっていうのが重要になってきますね。そこはまあロジックも含めて、はい、うんうん、結構楽しい、そのすごい知的ゲームというか、本当にそんな感じですね。はい、結構商標で、しかも悩ましいのは特許とほぼ 100% ぐらいの確率で意見書というか拒絶理由もらえますけど、商標って、はい、もらえないじゃないですか、はい、事前に調査ちゃんとやっちゃうと。そうなんですよ。だからもらえるとそれはそれで腕が鳴るし楽しいんですよね。そうそう、ここちょっとヒジノにも聞いていいですかね。はい、あ、もちろんもちろん。あ、聞いてます。はい、聞いてます。意見書について簡単に何かコメントをいただければ。そうですね、まあ、今話されたことなんですけども、まあまあ、さっきそうですね、一人の人間が一度こう似てるって
まあ、思ったものに対してまあ反論をするっていう、まあ、なんかそこのところで言うと、まあ、審査官がですね、こう似てるって言ったのは、まあ、似てるって考えたのはまあ事実なんだけれども、まあ、商標の審査というのは結局その受容者ですよね、消費者が、どうなのかっていうところで審査官も判断しなければいけないので、審査官の主観ではなくて、そのあくまで受容者一般の、まあ、その商品の消費者とかが、どうなのっていうところを、いかにですねロジカルに、説得力のあるものを構築できるかっていうところが、まあ、勝負になるので、なんか自分も主観だし審査官も主観だしっていうところをなるべくその事業者はこうだよねっていうところに持っていけるかっていうところが、まあ、難しくもありとても面白いところだなっていうところですね。まあ、その辺を講座ではどういう考え方をすればいいかっていうのをお伝えできたらなと思ってます。はい、ありがとうございます。じゃあ、次の質問というかアジェンダですね。今言ったようなステップバイステップでやっていこうという話なんですけれども、今回のゼミではオンライン形式でやるというところと、あとこの後次のスライドにあるんですが、演習形式でやろうっていうところが特徴的なんですが、まずオンラインでどうやってやるのかっていうところについて、簡単に宮崎さんからイメージ湧くようにですね、ちょっとご説明お願いできますか。はい、これはまあ今も使ってるんですけど、まあ、Zoom というツールで、自宅にいながらこういうオンラインで、講師とですねファシリテーターとやり取りしながら、まあ、実際に自分がアウトプットしたものについて、議論したりですね、まあ、新しいインプットを学んでいく、まあ、そういった形式になります。普段はね、他のゼミではオフラインで の対面でのやつが中心で実際やってたんですけど、うん、はい、コロナっていう情勢感になっちゃったので、別のゼミでは最初オフラインでやってたんだけど、途中からコロナで緊急事態宣言だってなってオンラインに全部切り替えたんですが、講師と受講生それぞれ聞いたんですけれども、全員に聞いたんですけれども、オフラインでも全、オンラインでも全然問題なくできたっていうようなことだったので、今回コロナ期間中自宅にいてやることがどうしようもなくなっちゃうというか、暇だっていう方もおられるかと思ったので、まあ、こういう時期にスキルアップをしようっていう方もおられると思いますから、そういうことでオンラインのみで今回急遽、もともとこれ開講しようと思ってた時期ってもうちょっと先なんでしたっけ。そうですね、もうちょっと先、それを前倒し、7月とかなんかそんな話してましたよね、はい、もうちょっと後でしたね、9月とは確か9月でしたっけ。それはもうちょっと僕の方で無理言ってですね、はい、なんとか5月末にできないかっていうことで、はい、宮崎さんにお願いをしまして、なのでガイダンスも本当にバタバタで立ち上げたっていうところもあるんですが、まあ、この時期にですね、ぜひ緊急事態宣言も延長されちゃったので、はい、学んでいただけるとありがたいなと思っております。はい、あとですね、ちょっと僕の方から少し言うと、知財塾専用 のチャットツールとしてですね、Slack っていうものを使っております。知財塾専用のチャットツールというよりは、まずチャットツールとして Slack っていう、最近リモートワークの議論で有名になり始めてるツールですかね。僕とかトレルの方々とか、もう何年も前から、5年前くらいから僕使ってるのかな。使っているツールになりますが、そのスラックというツールで、知財塾専用のですね、グループを立ち上げ済みですので、お申し込みいただいた方には、そちらにアサインというか、招待をする予定です。そちらに招待されればですね、過去の、議論も軽く見れたりとか、他の受講生の方々とコミュニケーションを取ったり、つながったりすることもできるので、やっぱりこうゼミとか塾とかの良さって、そこで同じ時期に学び合える仲間がいるっていうのも後々いい財産になったりもすると思うんですけれど、今コロナ期間中でそれが難しいので、せめてチャットでできればなというふうに考えております。それから問題演習自体はですね、何かこう紙を送るとか教科書を作るっていうことではなくて、すべて PC ブラウザから見れる Google ドキュメントを通じて行います。使ったことない方もおられ、使ったことがない方もおられるかもしれませんが、Google ドキュメントというのは Google が提供している Word ファイルみたいなもので、オンライン空間でリアルタイムで複数人で編集できるんですよね。そうです。僕がなんか同じ、はい、なんか文章書いてたら、同時に講師である宮崎さんがそれ違うよってツッコミをそのテキストに直接書いてくれるみたいな。はい。
なので、リアルタイムでこう修正がし合えるので、Google ドキュメントを使います。これは他の受講生の方の回答とかも、チラ見したりとかすることができるので、みんながどういうところでつまずいているかとかも結構可視化されるので、学習効果高いというのが、過去のゼミの、結果として聞いていますので、ぜひ楽しみにしていただければなというところです。はい。じゃあ次のところですね。これは形式的な話だったので、もう一個。演習形式でやるというところで、こちらのイメージ沸かせるために具体的にちょっと説明いただけるとありがたいです。はい、わかりました。まずですね、インプットとして、そもそも商標制度をですね、全般ではないんですけども、必要なところだけをちょっと抜粋して、どういったところがポイントなのかというのを説明します。で、商標法以外にも、審査基準ですとか、判例とか審判とか、必要なものをちょっとここで、説明しようかなと思います。で、はい、その知識をもとにですね、実際の事例を題材として演習問題を解いていきます。で、ここは実際の自分の頭で考えるというのは非常に重要ですので、ここでアウトプットをしていただくと。はい。で、最後にそのアウトプットしたものをファシリテーターが回答して、コメントしていきます。どこが良かったのかと、どこがもうちょっとこうしたら良くなるのかっていうところをフィードバックさせていただく予定です。はい、事例数は10個程度を想定しております。なるほど。どんな事例を想定とかって考えてます？それぞれ類判断とか識別力の、本当にあった事例で、実際の事例をということもうです実際の事例ですね。ね。で、よくあるポイントをちょっと抜粋しようかなと思いますね。この中でも。はい。みたいな感じです。今ちょっとしか見 今ちょっと見えました。見えましたって。ごめんなさい、ごめんなさい。僕、聞き間違いだ。大丈夫です。大丈夫ですか？ はい、大丈夫です。じゃあ、事例数10程度ということで、インプット、アウトプットとは書いてますが、基本はアウトプットが中心ということですよね。そうですね。はい。はい。ございます。はい。ということで、今、ちょっと30分過ぎちゃいましたが、ざっくり、商標ゼミのガイダンスについての講師のところは説明いただきました。冒頭でも申し上げたかと思うんですが、参加できない方向けにですね、実際の収録動画の販売というものを予定しておりますので、もし当日参加できないという方がおられましたら、ゼミ動画の、アーカイブ動画って言えばいいんですかね。アーカイブ動画の方をご検討いただければと思っております。で、実際にお申し込みご検討されている方は、こちらの知財塾のホームページというのがあります。今の SEO がすごいうまくいってですね、ていうか別に何も対策しないんですけど、知財塾って打ったら、Google 検索と Yahoo 検索で、うちの知財塾が Google 1位に上がっているようなので、そちらを見つけていただいて、商標ゼミのコンテンツを見つけていただいて、受講申し込みをしていただければと思っております。それ以外にも、いろいろなコンテンツをご用意する予定ですので、用意がされたときにですね、今、あんまりこれ告知とかは頑張っていないので、どうしても人数制限とかもあったりするので、あんまり人数が増えてしまうと対応できなくなってしまうこともありますから、なんていうんですか、宣伝とか、あんまやってないんですけども、で、新しい講座が立ち上がったら、募集開始お知らせ申し込みメールをお送りできるフォームを作りましたので、ちょっとモチベーションの高い方にはですね、メールでその都度お知らせできるような体制を設けておりますので、興味ある方はこちらを申し込みいただければなというふうに思っております。ということで、お申し込みお待ちしておりますということで、ガイダンスは終わりなんですが、ひじのさんが急遽の参加で、全然喋ってないので、最初の自己紹介のところに少し戻って、もし意気込みとか言いたいことがあれば、ぜひお願いします。
あ、はい、ありがとうございます。改めすみません、途中からちょっと変に入ってしまいまして、改めまして、トレルの、弁理士の、ひじのと申します。まあ、普段はトレルで、まあ、商標実務のですね、まあ、統括みたいなことをしていて、まあ、もろ商標実務を、やっています。で、私自身も、まあ、10年くらい、知財バタにずっといて、まあ、商標とか、まあ、衣装のことをやってきたっていうところなので、まあ、今回、講座の内容のところはもうずっと、やってきたところです。なので、まあ、本当にリアルな、例えばヒアリング、お客さんからですね、どういうことを聞いたらいいかとか、っていうのは実体験をもとに結構お話しできることがたくさんありますし、あと、まあ、先ほど話されてましたけども、そういう事前の検討のところから、類似判断、識別力で最後意見書っていう、そのセットになってるっていうのが今回のまあ魅力、講座の魅力の一つだと思うんですが、商標の場合、その全部がこうすごくリンクしてるんですね。1個がなんかすごい、なんか単独のスキルとかじゃなくて、例えば、なんかもう意見書とかが書けるから、事前のヒアリングも、なんかこういう質問が出てくるよねとか、なんかそういうふうに全部がつながっているので、そこをこう一連の、講座で、まあ、基礎的なところをですね、中心に身につけていただけるというところ、とてもまあ価値はあるのかなと思いますので、ファシリテーター陣も、頑張りますので、ぜひ、ご参加いただければ嬉しいなと思います。というとはころい、あでりがよろとうしいございでしょまうか。す。急遽はい。参加いただいて、さらに急に降ってしまって。今、10名くらいの方見ていただいているみたいですが、累積でも多分40名ちょっとくらい覗いてくれたみたいなので、急遽のガイダンスではあるんですが、やってよかったかなと。この後、アーカイブ動画でガイダンスの内容自体も残るので、申し込み期限が5月の、何日でしたっけ。ですね。よいしょ。とか。5月17日なので、もうあと、どれくらい？ 2 週間くらいですか？ 2 週そう間もないくらいか。にはなるんですが、興味持っていただける方おられればというような、こんな状況です。はい。じゃあ、よろしいですかね。急遽のはいガイダンスだったんで、いろいろとバタバタしちゃいましたけれども、あと、オンラインガイダンス自体が僕は初めてって感じですね。いや僕も初めてです。なかなかペースとかテンポが難しいですね。そうですね。はい。でもこういうのやっていくと、それはそれで新しいスキルセットになるの かなっ確ていう気がかしてたりもします。に。はい。じゃあ、一応ガイダンス以上ということになります。まあ、商標権利課税に今回のクール参加できなくても、動画のコンテンツとか、別のクールもしかしたらやるかもと、今後いろいろ企画をまたしていきたいと思いますので、興味ある方は、どうぞよろしくお願いします。それでは、ご視聴いただいた皆様ありがとうございました。以上でライブ配信終了させていただきます。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、これで終わったはずです。ストリーム完了。同接13接続の再生回数44だから結構いいんじゃないですかね。ありがとうございました。今日急遽やった割には。今日企画していきなり、そうなんですね。昨日でしたっけ？昨日、いや、企画は昨日だけど、スライド書いたのはさっきですね。すごい。速攻で書いた割には、それなりにちゃん綺と麗に進収んでますまったね。はず。記事のにも7時57分に招 待さそれう、びっくりしました。何事かと思いました。そういうこと何ですも、ね。すいません。